待ってまーす。はい、じゃあ、口を。さあ、さあ、どこか。あったかいところだといいな。どこも寒いです。どこも寒いですか、今の時期。どこだ。はい。マックの196。はい。はい。なす。トーナメントを設計している伊藤夫妻ですね。Facebook の女王、このみさん。その隣に、YouTuber、とねちゃん。今日も髪型決まってますね。今日は何枚釣れるでしょう。眩しそうで浮きが見えてないでしょうね。ちょっと撮影させてください。はい、今日は天気が良くて、はい、何事も大会は晴れの日がようございますね。参加できてとても嬉しいございます。はい、ありがとうございます。頑張りまーす。ちなみにコーディネートで、ね、今日のファッションのポイントってどこですかね。今日ですね、はい、白を基調にはしてるんで、はい、まあ、竿は白いし、まあ、上下白いんですけど、はい、まあ、腹は黒いかなというか、あ、ちょっとやっぱりそうなんだ、うん、そういう、はい、そういう感じで今日は決めてみました。ありがとうございます。ありがとうございます。どうです。まあ白も竿ですかね。加藤さん、減量ですね。いよいよ、いよいよ。さあ、どうでしょう。すごいな。7キロぐらいあるんですか。すごい。ありがとうございます。6.4。ありがとうございます。
どうだ。女性でね、3点をすればね、前回のチビたち、まあちょっとね。秋のアニメ社大会、ただいまより表彰式を行いますので、皆さんお集まりください。それでは、本日、秋のアニメ社大会、皆さんご参加いただきまして、誠にありがとうございました。刈り上げスタッフ一同、心より、この場を借りまして、感謝、御礼申し上げます。本当に皆さんお疲れ様でした。ありがとうございました。それでは、主催者であります、台湾フィールドテスト、池澤康生さんからご挨拶ございますのでお願いします。皆さん今日は強風の中一日ご苦労様でした。そしてありがとうございます。鬼武者に挑戦って名は売ってますけども、私正直言ってもう昭和のトーナメンターです。平成に全く被ることなく昭和で終わってます。なのでもうこれは鬼武者に挑戦ではなく、皆様と楽しく親睦を深めるための競技だと思ってます。ただやっぱりこのヘラブナというのは勝ち負けがどうしてもつくものです。真剣に一日やって、まあ今日2桁なんか悪さしたんじゃないかなと思うぐらい、どうやったら2桁今日釣れたんだろうって、そのぐらいに僕は不思議でしょうがないんですけども、まあそういう人も中にはいます。皆さんこれからもですね、私元気なうちは10回20回と続けていきたいと思いますんで、またよろしくお願いします。今日は一日ありがとうございました。第3位桜桟橋85、皆さん拍手お願いします。世界の加藤さんです。ご存知ない方はご存知ないでしょうか。世界の方です。井上さんから、シャンパンいただいております。ありがとうございます。ヤンバドの皆様、相談にお疲れ様でございました。あいにくの強風の中、非常に厳しい試合で苦労されたかと思います。普段ですと私こういうところに乗ることがないので、あまりスピーチって考えてなかったので何を喋ったらいいかわからないんですが、主催の、池澤さんのお誕生日ということで、この良き日に表彰台に上がれたことを大変幸せに思っております。ありがとうございました。では簡単な釣り方、ちょっと簡単な釣り方をお伝えさせていただきたいと思います。YouTuber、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 
はい、あの今この辺まで映ってるんで。あ、そう、この辺まで。この辺まで。頭了解です。頭ちょっと切れた。頭ちょっと切れた。頭もさ。ああ、じゃあ。なんか後半どうだ。手で持ってます。はい。これで映ってます。これで映ってます。じゃあよろしいですか。はい。厳しいな。どう厳しかったですか。すいません、高低差があったじゃないですか。高低差があった。高低差があったんで、すげえ右下だった。ごめんなさい。わかりました。じゃあもっと、じゃあ低いところで。ちょっと離れて。じゃあ低いところで。大丈夫です。高低差出してきます。ここ映してたら、ここなの今度は。じゃあ高低差出していきましょう。なしで、はい、なしで。はい。通りましたね。通りました。大丈夫ですか。はい、今のバッチリ通りました。すげえ。